所には潜入できましたか？あ、はい、ちょうど今入ったところです。現在ビスタの位置は分かりませんが、研究所の外には出ていないようです。研究所内部を隅々まで調べてください。はい、分かりました。入って早々こんな雰囲気だなんて。ビスタの野郎の好みだろうな。ゆっくりとお茶する中には慣れないってことがはっきり分かりますわね。うん、絶対に倒さないとだね。多くの人々を悪事に使っただなんて許せるわけがない。あいつの考えとかどうでもいいった。やっと。さあ、まとめて禁止。状況なのに、ステラさん、まさかさっきの戦闘で頭を強く打ったのでしょうか？もし怪我してるなら治してあげるよ。唾を塗れば治るから。そうじゃないの。ただなんか懐かしい感じがするというか、なんというか、言葉にするのって難しい。あんた故障したようだな。交渉なんてしてない。やった。さあ、まとめて禁止。力を、こいつはどうだ。くっかめ、くっ、攻撃開始。くっくっ、ほらよ、プレゼントだ。くっ、吹っ飛びだ。はっはー、ほらほら、足元に気ぃつけり。やった。この床や壁、激しい戦闘があったようですね。実験体同士が戦ったのかもしれませんね。ハイツさんが言ってたように、先発隊が通った場所ではないでしょうか？うん、おそらくそうでしょう。痕跡が残るほど激しい戦闘だったようですね。まあそうだな。なんだマーティン、その微妙な反応は。なんでもない。これだけ多くの痕跡が残ってるとなると、先に行った方々が心配ですね。今でも多くの実験体がいるのですから、きつい戦いを強いられたに違いありません。また多くの方々が犠牲になったのですか？すまないが、まだ君たちには言うことができない。別に教えていただかなくても構いません。私どもは目的に向かって突き進むだけですから。そうだ、俺たちはあいつの性根を叩き直すためにここにやってきたんだから。敵の額に弾丸を埋めて第三の目を作って差し上げます。いや、そうじゃなくてだな。怒りが湧いてきたっちゃけど。そうだよ、許さないからね。ああ、もういっか。みんな頑張ってくれ。やった。もう我慢だけ。ふきゃ、行くぞ。
ビビっとるとね。本当、果てなく続くな、ここは。まさか、これもビスタの作戦か。迷路をさまよわせて体力を削ってから俺たちの背後を撃つ。そうなの？ここはビスタが作った場所ではないので、それはないと思います。他人のやることなので分かりませんのよ。ああ、人ではありませんでしたわね。あれ？動物と人が混ざったら人じゃなくなるの？違うよ、人やけん。変な風に捉えたらダメやけんね。余計な気使わせて。あったらボコボコにしちゃるけん。ボコボコにしたらコポコポと泡吹いて倒れるだろうな。ほんとつまらんこと言うんやね。やけん人気がないとよ。え、そんな。宅配のアルバイトしてた時結構人気あったからな。おじさんたちが仕事ができるってどれだけ喜んでくれたか。もういいけん。本当だからな。それって、ふーちゃんの初恋の人のことを知りたがらない奥さんみたいな感じか。だったらふーちゃんはすぐ逃げた方がいいな。ねえ、子供の前でそんな冗談やめりーよね。ふーちゃんがいじけてしまったらどうするつもりな。わかりやすい例だと思ったんだけどな。二人とも落ち着くんだ。ふーちゃんは初恋の人とそのままゴールインするような方だから、いい例にはならないさ。やった。どこまで真面目なんよ。多分自分もそうでありたいと思ってるからじゃないの。やった。
どういうことでしょうか。そうだよ、みんなで決めたルートだよ。いや、確かにそうだけど、これだけうさんくさい場所に現れたやつのことはちょっと信じすぎじゃないか。見てみろ、敵がわんさかいんだぞ。ですが他の方法はないと思います。とにかく私はずっと反対だった。そうですか。心配ないよ、あの子の言ってることは合ってるはず。何を根拠に。本当ね、なんとなく合ってる気がしたの。聞いた、私がバカだった。もうあんたは黙っててくれ。なんステラをいじめようとよ。文句は受け付けないから。初めて見ました。ですがエフネルさん、今は敵陣の中心です。落ち着いてください。はあ、生真面目なナビゴ長ならここから出られるってわけだな。いえ、それはできません。あんた興ざめだ、責任取れ。はい、承知しました。視界から消えてくれ。このままで大丈夫なのでしょうか。力を。暖かい感覚があるって言ってたから一つ気になったんだけど、ふーちゃんって初恋の人はいるのか。こいつやっぱさっきの波長で脳をやられたな。実は俺も少し気になってる。あんたまさかさっきの女の子を好きになったとかじゃないでしょうね。
それが本当なら、この男の守備範囲は途方もない広さですわ。違う、出会った全員を好きになるなんてありえないだろう。少しあり得る気が。アーウィンは女を追っかけ回すのに忙しいもんね。みんなひどすぎないか。とにかくステラどうなんだ、フーちゃんに聞いてみてくれないか。もう聞いてみたよ。で、なんて。くだらないことを言う暇があれば目の前に集中しろ、この愚か者めが。ここまで来ると痛ましいですね。力を、よっと。さあ、まとめて消えちゃう。吹っ飛べ。だよな、フーちゃんの初恋とか奥さんがあの子なわけないよな。おふざけはそれくらいにしとき、このバカ。やっと来たわよ、この忌々しい奴らめ。許さない、許さない。私のテネブリスを、貴様らごときが、貴様らごときが死んでしまえ。ここでテネブリスに謝罪して死ぬがいい。注意すべきことがまた増えましたわね。みんな気をつけるんだ、前よりも強くなってるぞ。力を、さあ、持ってあげる。これ、さあ、まとめて消えちゃう。
こさず殺してやる。思われる発熱体を確認。すぐ近くです。わかりました。ようやくあのおぞましい面を見ることができるのですわね。これだけ巨大な場所を制圧するのは大変でしたが。だな。早く終わらせて通帳を確認したい。作戦が終われば迅速に入金します。無事に終えられるよう祈ります。やった。さあ、まとめて消えちゃう。力を。こいつはどうだ。くらえ。やった。痛むってのは内面の怒りが表出しかけてるって意味だよ。ん？怒りが表出？チーはそんな難しい言葉わからない。死ぬほどムカついているという意味ですわ。そうなの？リリーってものすごく賢いね。褒めてもチュールはあげませんわよ。やった。
りがないような感じです。このままでは私が持つ広さという概念が変わってしまいます。しかも道は一本ではなさそうですね。最後に分かれ道がありそうですわ。ローナ、マップとかないの？科学総括だった時にもらった設計図ならあるのですが、リスタに交代してからは研究所の構造が大きく変わったと思われます。力になれず申し訳ありません。大丈夫です、謝罪なんてとんでもない。私たちに謝るべきはリスタだけですから。アルさんのおっしゃる通りです。だから自分を責めないでください。わかりました。今はまだ分かれ道も見えないから、とにかくずっとまっすぐ進もう。しかしあのバリアは何で作られていたんでしょうか。そうだな、単なる強化ガラスのように見えたんだが、ソウルワーカーの力に耐えられるほどの防御壁だなんて。多分あいつの手には私たちに関するデータも入っているでしょう。こちらの力に合わせてある程度対応ができる、そう見るべきではないでしょうか。ん？じゃあこっちの力が読まれてるってこと？おそらく大体は分かっていると思います。なら OK！ 大体ってことは正確には分かっとらんってことやけん、次に会ったらマックスパワーでぶっ飛ばしちゃったらいいやろ。何でもない。ハルさんは何も言ってませんが。ああもう、どうせ目的は一つだから余計な考えはやめる。あなたもやはりソウルワーカーですわね。知った風な口聞くのやめろ、イライラするから。ほう、別のことを考えていたとでも言いたいのですか。二人ともやめるんだ。ビスタを逃がして焦ってるのはわかるが、こんな時こそ冷静になるべきだろう。大きな危険の前では互いの協力が必要だぞ。言葉一つにしても配慮さえあれば誤解することも誤解されることもないんだ。鋭ければ相手が傷つく、だが角を立てなければきっと協力し合えるはずだ。分かってますわ、最初からうだうだ言うつもりはなかったので。分かった、ほんのちょっとくらいは努力してやるよ。こいつってたまに長男みたいなこと言うよな。あんたとは違うけんね。俺だってやるときはやるさ。やった我慢だ。力をやった。忘れ物。
やれ。おらんのね。時が来ましたね。その姿すら思い出せなかった私たちの根源。もうこれで上辺は必要ありません。今何をしたのですか。元に戻して。あなた方に被害は及びません。私のことなど放っておいて自分たちの敵に集中してください。今なんて顔は好みだけど、あんな冷たい女はタイプじゃない。無駄に羽ばたくだけでは結局墜落するのみ。あなた方の願う結末はあの向こう側にあるでしょう。それでは。